道明。道明左足オンターゲット、若月落とし、左が空いている吉岡、おっと若月が当たったが、ここでスルーパス、川野の左足ループ、お見事。本来多分ここで落とした後、このボールがねダイレクト逆サイドだったんですが、若月選手に当たって、これで一旦目先が変わってトラップになって、さっき16番の吉岡、中を見る、振り切る、インスイングのボール、ヘディング、先制山口。それに対して宇部選手いい反応しましたよね。左足に持ち替えてインスイングのボール、